魔力。なんだあの化け物は。奴らの仲間なのか。何事だ。なんだ、なぜこいつらがこんなところに。うろたえてどうするの。バルディアの奴らと一緒に叩き潰しておしまい。蹴散らしてくれるわ。これで終わりだ。蹴散らしてやる。負けるわけにはいかんだ。
化け物は陸におびき寄せましょう。その方が部隊の消耗を抑えられるだろう。やるな。意地でもここは通してもらう。ここは通してもらう。見てみろ。他の者に力を。力が湧き